には自由な形で開きます。さあ一体どんな形が見られるでしょうか。開けてくださいね。それでは見てみましょう。さあまず一発目、何でしょうか。ヒント、海で使うものです。何でしょう。さあラスト、これはゲーム好きの方だったら分かりますね。はい、何でしょうか。せーの。ナイスです。大正解です。お見事でございます。やっぱり片物花火って面白いですよね。ありがとうございます。